こんにちは。はじめまして。アシュラフルです。シャーバーに住んでいます。ジャハンギナゴユニバーシティという大学を卒業しました。今、仕事を探しています。どうぞよろしくお願いします。こんにちは。はじめまして。アシュラフルです。シャーバーに住んでいます。ジャハンギナゴユニバーシティという大学を卒業しました。今、仕事を探しています。どうぞよろしくお願いします。こんにちは。はじめまして。アシュラフルです。シャーバーに住んでいます。ジャハンギナゴユニバーシティという大学を卒業しました。今、仕事を探しています。どうぞよろしくお願いします。